上がりをお願いいたします。ありがとうございます。今日芦ノ湖が見えるサイトがいいですっていう感じで予約をしたんだけど、この20番が割り当てられてたんだけど、結構遊歩道が近くて人通りが気になるかなと思ったので、一つ奥の18番に移動させてもらおうかな。なんかこっちの方が雰囲気がいい気がする。この木のお花がとっても甘いいい匂いがする。なんていうお花だろう。今日は新しいテントを持ってきてて、ネイツァ
ネイチャーハイクのピンクのテントなんだけど、めっちゃ可愛くないピンクのテントもう1個持ってるんだけど、本当にちっちゃいサイズのテントが1個欲しくて探してたところにこの可愛らしいピンクを見つけてしまって、アリエクで買ってしまいました。クラウドアップっていうネイチャーハイクのテントの形のものなんだけど、テント生地は210のタフタだからちょっと厚めで最軽量みたいな感じのものではないんだけど、結構コンパクトで 1.5 キロくらいで、バックパックの人にもすごくおすすめなテントかなと思います。今日はこの可愛らしいピンクのテントに合わせてお洋服とかもバブリーな感じにしてみました。雨がどうかなっていう感じだったから、一応ねタープも持ってきてはいるんだけど、専用のマットがついてる。ペグとロープ、インナーテントの網のところまでピンクなの、かわいい。これは当たり障りない色です。いやー、ピンクかわいいねもしタープが必要な時は前に1本ポールを立てて、後ろの木にロープをくくりつけてタープを張ったらいいかなと思うんだけど、多分雨は止むはず。なんか天気予報が県外で見れない中はこんな感じです。幅は1人用で90センチくらいだったかなと思います。こんな感じでセッティングできました。色がね、かわいいパステルカラー。テントの前室にタイベックシートを敷いて、寝る時に使うマットを座布団みたいな感じでご飯を作ったり食べたりしようかなと思ってます。そして中はこんな感じで、今日はシュラフもネイチャーハイクの夏用のものです。多分夜の気温は15度下回るくらいかなっていう感じで、
多分これはギリギリだと思うエアピローもネイチャーハイク。チャオラスの手ぬぐい買っちゃいました。ちょっとこの夏は登山に行こうと思っています。このバッグはスタンダードプロダクツの500円のバッグです。結構厚みもしっかりしてていい感じ。私アリエクでお買い物するのがすごい好きで、ちょっと今日おすすめしたいブランドがあるのでちょっと紹介します。まず1つ目のブランドがこのホライズンアウトドアっていうブランドなんだけど、今日前室に知ってるタイベックシートもそうなんだけど、アウトドア系の雑貨のブランドです。このポーチにはバッテリーなどが入ってるんだけど、バックパックとかに引っ掛けたりとかもできるんだと思う。なんかちょっと防水っぽいファスナーが使われてて、モバイルバッテリーとかケーブルとか GoPro のバッテリーなんだけど、こういうのを入れてます。もう一つ持ってきたポーチはコスメのポーチにしてます。すごい軽いポーチで、なんか無印とかのポーチって私にとって絶妙に大きくて、なんかちょっとかさばるかなっていう感じがしてたんだけど、このポーチは多分普通の歯ブラシの長さだと入らないくらいの大きさだと思います。メッシュで3つファスナーがついて入れるところがあるっていう感じです。これもちょっとフックとかに引っ掛けて使ったりできるものです。で、2つ目のブランドがこのハイクマンっていうブランドなんだけど、ハイクマンは結構 Amazon とかでも売ってると思うから見たことある人が多いと思います。最近すごくお気に入りなのは、これはハイクマンのキッズ用、4キッズって書いてあるんだけど、こういう乾くのが早いタオルです。なんか可愛くない？これ何なんだろう、カワウソなのかな、ラッコなのかな。なんか普段雨の日とかにもね、バッグにつけて持ってたりしています。こんな感じ。これは今日メイクポーチにしてるんだけど、本当にこうやって透けるくらい薄くて軽い素材のもので、シルナイロンのテントみたいなこういう薄い素材です。今食材と調理道具が入ってるんだけど、レジャーシートみたいな素材のポーチで、別売りでここにストラップをつけるとショルダーバッグみたいな感じでも使えるものです。こうやってちょっと軽く防水ができるような感じにもなったり、バックパックに取り付けたりとかもできるみたいです。サイズが2種類ぐらいあって、これは小さい方です。そう、あとこれもアリエクで買ったマットなんだけど、山の泉っていうブランドのもので、色がねすごい可愛いアイスブルーなんだけど、今日なんでこのマットを持ってきたかっていうと、箱根駅伝で山の神ってよく言うじゃない。山の泉3時になったのでおやつタイムがいいかなと思うんだけど、ちょっと無事に運べたかなこれあ、なんか漏れてる予感がする。大変なことに。今日ランチで寄ったコーヒーキャンプでキャンプブレンドっていうコーヒーを買って豆を粉にひいてもらいました。もうね、バッグの中に入れててすっごいいい香りがする家から適当なコーヒー持ってきてたんだけど、こっちで今日はおやつタイムにしようと思います。
ドーナツは修復は不可能ですね。まあお腹に入ったら一緒なので。でもすっごい美味しそうな揚げ物の匂いがする。これは米ぬかが入ったドーナツで、多分小麦粉じゃなくて米粉を使ってるのかな。いただきます。あ、美味しい。さてどうやってどうやって食べようかって感じなんだけど、美味しい。米ぬかの味がする。美味しい。私は米ぬかとかね、米麹とかそういうのが本当に大好きなので、すっごい好きな味です。明日ちょっと行きたいところがあって、甘酒茶屋っていうところが箱根湯本に帰る途中にあるんだけど、ちょっとそこで甘酒を飲みたいなと思ってます。今日の夜ご飯は箱根に来たので箱根ーゼ。これをねスパゲッティで食べるんじゃなくてラザニアにして食べようと思います。ホワイトソースもあります。ラザニアパスタ、多分これがねちょうどメスティンとうまくいくサイズなんじゃないかなと思うんだけど、もうこのまま入ってる。袋とか入ってない。絶対多いよねこれちょっと入らないけどしならせればいける気がする。下茹でいらないやつだからこのまま使った方が楽だけど、ちょっとふやかした方がいいのかな。ラザニアってそんなさ作らないからさ多分私作るの2回目だと思う。いけそうかな。これでやってみよう。そうそう、あとこの大涌谷の黒卵とブロッコリーでサラダを一品作ろうと思います。メスティンに焦げつかないようにオリーブオイルを敷きます。パスタ1枚目。これちっちゃいから入った。いいね。この箱根ーゼっていうのは箱
ボガネーゼっていう商品だと思うんだけど、全くその便利なところを無視して今日は使おうと思います。これちょっと大きいやつだ。あ、割れたまあいいや。雨がオリーブオイルかけとこう。火があったかい。なんか思ったよりも寒くて、どうしよう、私これ以上着るものがない。美味しそうだけど多分まだだよね。なんかちょっとガスもったいないからこのまま置いてみようかなわかんないけど。冷凍のブロッコリー、これは自然解凍で食べられるものです。なんか溶けたら結構量が少ない黒卵、これは4つ入りでした。2個両親へのお土産にするので今日は料理で2個使おうと思います。塩が入ってた。ちょっと半分ぐらいこのまま食べてみようと思います。黒卵、おいしい。雨が強いよ。卵潰します。ブロッコリーとゆで卵のハニーマスタードのサラダを作ろうと思います。前に兄とクリスマスキャンプをした時に作ったことがあるやつなんだけど、これはマスタードです。ちょっと少ない気がする。マヨネーズ、ハニー、信玄餅の蜜みたいなもったいない感じになってる。冷凍ブロッコリー溶けると水っぽくなるからキッチンペーパーで水気を取ってから使います。ちょっと味見してみよう。今日カラビナを忘れてしまいました。
ぱりね、やっぱり焦げるんだよ。でもね、フッ素加工だからいけるはず。あ、パリってなった。いただきます。あー、美味しそう。うん。すごい美味しい。美味しい。やっぱり一番下のパスタはちょっと硬いんだけど、まあパイみたいで美味しい。やっぱりこの箱根ーゼのボロネーゼがすごい美味しいんだと思う。美味しい美味しい。緑の野菜も取らないとね。なんか電波がちょっと入った時に時間がかかったけど読み込めたやつを見ると20時21時も雨なんだ。でも明日の朝は降らないはずと言ってもね、多分降ると思うよ。ミートソースこぼした暗くなって照明に結構細かい虫が集まるようになってきたから蚊取り線香やろうかな。このアコメアの袋がすごい大好きで、買い物した時にバッグが小さくてもらったやつなんだけど、なんかね素材がね普通のビニール袋と違ってちょっと厚みがあってマットでちょっとおしゃれなの袋に洗面用具とかタオルとか入れて顔洗いに行ったりとかトイレに行ったりとか、なんか顔洗う時にさエコバッグだとさちょっと洗面台の横とか置くの嫌じゃん。でもこれだと全然置けるからすごいおすすめあ、待って、タップが崩壊してる。
今日はコーヒーと一緒に朝ごはんを食べたいので、先に朝ごはんの方を作っていこうかなと思います。今日の朝ごはんは昨日の残りのホワイトソースを使ってクロックマダムを作ろうと思います。クロックムッシュとクロックマダムがあるんだけど、マダムの方は目玉焼きが乗ってる。今日はなんかガーリーな感じのイメージでやってますので、マダムでいこうと思います。ガスが持つかが心配だから手早くやろうと思います。最近コーヒーにこの MCT オイルを入れて飲んでます。なんかこれ入れると頑張れる気がする。 MCT オイル入れると脂肪の燃焼をスムーズにしたりとか、頭が冴えたり。私は最近朝ランニングを始めたんだけど、その時にバナナ1本とこの MCT オイルを入れたコーヒーを飲んでから走るようにしています。チーズ溶けたかな。わあ、いただきます。美味しい。これはどうやって食べる？ちょっとぐちゃぐちゃになっちゃったんだけど、美味しい。ごちそうさまでした。美味しかった。まだ朝の7時なんだけど、今日は昨日とは違うルートで帰ろうと思ってて、今回使ってる箱根フリーパスは海賊船も乗れるのね。なので桃源台から海賊船に乗って元箱根っていう港に着いて、そこからバスで箱根湯本に戻るんだけど、その途中で甘酒茶屋に寄ろうと思います。桃源台から出る海賊船が9時半が始発で、次が10時10分で、ここのチェックアウトは10時なので、そのどちらかに乗ろうかなと思うんだけど、テントも濡れてるから片付けもちょっと時間かかるだろうし、タープもね
乾かさないといけない。ついてぐらっとなったら